私にはもったいないぐらいの素敵な衣装です。少しだけ自信を持っていいのかな。よし、決めた。信号が変わったら電話しよう。そうじゃないときっといつまでもかけられないから。やっぱりダメ。情けないな、私こんなに臆病だったなんて。どうしてこんなに怖いんだろう。本当の私を知られたってきっと何も変わらないのに。私はみんなに期待されてるほど強くない。きっと本当の姿を知ったら幻滅される。でも私はプロデューサー、今回も素敵な衣装ありがとうございました。はい、本当に私にはもったいないぐらいで、でもなんだか不思議と心と体に馴染むんです。はい、言葉にするのが難しいんですけど、着ていると何かに守られているような気がして、歌と衣装から前に進む勇気をもらっている、そんな気がするんです。そうなんでしょうか。だといいな。私は歌と衣装に勇気をもらいましたから、次はファンの人たちにお返しができたらと思います。悩んでいる誰かの背中を今度は私が押してあげられたらって。はい。あ、プロデューサー、一つ聞いてもいいですか？プロデューサーは何か悩んでいることとかありませんか？できればプロデューサーの背中も私が押したいな、なんて。ああ、もちろん、プロデューサーさえ良ければ、んですけど。ああ、そうですよね。私たちアイドルとプロデューサーですから、二人三脚っていうか、お互い様なのでいつでも私に頼ってください。違う、こうじゃなくて、今のままじゃ。すみません、プロデューサー、こんなにギリギリまで時間をいただいてしまって。はい、今回の PV で表現する私を自分の中に落とし込もうとしているんですけど、いただいた曲に合うように演じようとするとどうしても自分と重なってしまうんです。あの弱気な自分と今ここにいる私自身、思い詰めたり勇気が出ないところまで同じで。
はい。主人公が自分の弱さを受け止めて前に進む力強さを出したいんですけど、私のままだと暗くなりすぎてしまう気がして、もっと前向きにならないと。え？自分をさらけ出す勇気。けど、いいんでしょうか？そんな風に、私自身の思いを乗せてしまっても。プロデューサー、わかりました。私、自分自身に素直になれるよう努力します。ファンの人たちに受け入れてもらえるかまだ不安はありますけど、精一杯やります。はい、どうか見ていてください。アイドルとしての私の本当の姿を。